皆さんこんにちは。Bレジェンド管理栄養士の布目です。今日は、前回前々回に引き続きまして、炭水化物、についてのお話をしたいと思います。今日は、第11回ということで、炭水化物その3についてになります。よろしくお願いします。今日はですね、前回、糖質についてお話したんですけれども、その中で、いろいろ炭糖ですとか、そういったお話をしました。で、今日はこの炭糖と、小糖類と多糖類ですね、この3つについて、ちょっとそれぞれの特徴についてお話をしていこうと思います。まず、炭糖なんですけれども、炭糖には、3種類あるというお話をしました。炭糖はですね、3つあるというお話を、この前したんですけれども、まずブドウ糖と、グルコースと言ったりもします。あと果糖、フルクトースという言い方もします。あとガラクトースですね。この3つがあります。で、ブドウ糖っていうのは、私たち のエネルギーの元になるんですけれども、実は脳のエネルギーにも、なるというお話を少ししました。で、私たちの脳っていうのは、だいたい体重の 2% ぐらいの重量があるというふうに言われています。例えば体重50キロの人でしたら、1キロですね、1キロぐらいの重量が、脳が占めているというふうに言われています。で、さらにですね、その脳っていうのは、たったの1キロ、しかないんですけれども、2%、私たちの体の 2% しか占めていないにもかかわらず、その消費エネルギーっていうのは、体の、通常の消費量の、大体 24% ぐらい、25% ぐらいですかね、を、消費するというふうに言われています。ですので、それだけ、エネルギー消費量がすごく多いというか、体の割合にすると、すごい、多くのエネルギー消費をするということが分かっています。で、その、エネルギーの元となるのが、ブドウ糖になりますので、しっかりとブドウ糖を、摂取することによって、脳にも、しっかりエネルギーがいって、判断力、や、物事を考えるときですね、そういった頭がしっかりと回っている状態というのが保つことができるので、ブドウ糖というのはすごく、重要な役割があります。で、2つ目の果糖ですね。果糖っていうのはよく果物なんかにも、多く入っているんですけれども、果物とか、果汁ですとか、あと蜂蜜なんかにも多く入っています。で、この、果糖の特徴としては冷やすと甘みがすごく増すということが分かっています。どれぐらい増すかって言いますと、このブドウ糖に比べて 1.5 倍ぐらいの甘さを感じるようになります。ですので、より甘く食べたいということであれば、果物とかも冷やす方がより甘さを感じることができます。で、この3つ目のガラクトースですね、こちらは牛乳由来の炭糖になりますので、牛乳には入っているんですが、植物とか、そういったものには入っていないという特徴があります。では次、小糖類の、お話をします。小糖類、いくつかあるんですけれども、今日はこの2つについてちょっとご紹介したいと思います。まずオリゴ糖なんですけれども、最近甘味料なんかでもね、オリゴ糖って出ているかと思います。これはですね、オリゴ糖の働きっていうのは、こちら、消化できないものなので、腸までそのまま届きます。で、その腸の中で、細菌の、餌に、なることが分かっています。なので、細菌の餌になって、で、善玉菌が増えるというふうに言われています。そうすることによって、腸内環境の、改善に役立つというふうに言われています。で、私も自分の家で、料理するときにはもうお砂糖ってあんまり使っていなくって、もうオリゴ糖を使って、調理をするようにしています。で、マルトデキストリンですね。こちらはですね、グルコースがですね、大体5つぐらいですかね、くっついているものを、マルトデキストリンというふうに言うんですけれども、こちらはですね、吸収スピードが、すごい速いという結果がですね、出ています。
よく、スポーツのシーンなんかでは、吸収が、早く、運動中に、インターバルとかそういうちょっと休憩の時間に、エネルギー補給、水分補給などをして、早く、エネルギー補給したいんですけれども、そういった時にですね、実はこの、糖の種類によって、吸収スピードが、違います。で、グルコースもね、ブドウ糖ですね、ブドウ糖もすごい吸収早いって言われているんですけれども、マルチエキストリンの方がより早いというような結果も、そういった研究結果もあります。ですので、より早く、エネルギー補給をしたい時には、マルチエキストリンっていうのは適しているというふうに言われています。で、ブドウ糖とか果糖とかこのマルチエキストリン、あとはですね、諸糖って言われる、グルコースとフルクトースが2つくっついた2糖ですね。諸糖なんかもよく、スポーツドリンクですとか、ゼリーですね、エネルギーの入っているゼリー、ああいったものに、多く使われています。で、ただですね、マルトデキストリンなんですけれども、今、吸収早いってことで私も昔からすごく好きなんですけれども、それが入っているものを選んで買うようにしてるんですが、スポーツドリンクにおいてはあまりこのマルトデキストリンが入っているドリンクって市場で見かけないんですね。で、B レジェンドではですね、こちら のスポーツ&リカバリーという商品に、マルトデキストリンを入れて作っています。こちらの、スポーツ&リカバリーには、マルトデキストリンも入っていますし、ブドウ糖も入れて作っておりますので、でまたその他にもね、クエン酸とか、そういった疲労回復にもいいと言われるようなものも、入れて作っておりますので、運動中の、エネルギー補給に、水分補給に加えてですね、ご利用いただけると、エネルギー補給、より効率よくできるのではないのかなというふうに思います。またですね、このマルトデキストリン単体でも売っておりますので、こういったものをプラスしてですね、何か飲み物に入れていただいて、飲んでいただいても、急なエネルギー補給にも対応できるかと思います。では最後、多糖類になります。はい、最後ですね、多糖類はデンプンとグリコーゲンをご紹介させていただきます。デンプンっていうのはですね、多糖類っていうだけあって、やっぱりまだ消化する前、糖が結構多くくっついている状態ですね。こちらの小糖類って言われるのは、だいたいその糖が、3個から9個ぐらいくっついている、単糖がくっついている状態を、小糖類といって、それ以上の糖が、くっついているものを、多糖類というふうに分類しているんですけれども、なので、でんぷんっていうのはですね、私たちが何か、ご飯食べたりですとか、そういった時にですね、大体でんぷんの状態から、そこから、分解していくんですけれども、なのでデンプンが、より、消化に時間がかかるので、例えば、おにぎりとか、そういったものを食べた時に、すぐにはエネルギーにはなりづらいんですけれども、ゆっくりと、時間をかけてエネルギーになることができるので、試合の前とかでしたら朝、試合の直前に、おにぎりとかそういったものを食べるのではなくって、2、3時間前に、食べておくと、それが試合の時間に、ぐらいになると、分解されて吸収されて、エネルギーになったりします。ですので、こういった多糖類とか小糖類とか単糖っていうのは、それぞれ、吸収スピードも異なってきますので、必要な自分の用途に応じて、こういったものを、組み合わせて食べることも、大事ですし、シーンごとに使い分けていただくっていうのが一番いいのかなというふうに思います。で、このグリコーゲンっていうのは、私たち の体の中に、蓄積する状態してる状態ですね、筋肉とか肝臓に、こういった糖質を取った時に溜め込むことができるんですけれども、その、溜め込んでる状態は、このグリコーゲンという形でちょっとまた糖がくっついた状態で、保管され蓄積されています。では、今日は、それぞれの、単糖、小糖類、多糖類についての、特徴についてのお話をしました。今日のお話は以上になるんですけれども、ここで皆さんに、
ちょっと募集を、かけたいと思うんですけれども、この、私のこの管理栄養士栄養講座で、取り扱ってもらいたい何か題材ですとか、まあ、質問ですとかそういった、テーマがありましたら、ぜひ、コメント欄に、コメントしていただければと思います。コメントお待ちしております。では今日はこれで終わります。ありがとうございました。